どうも、石川です。はい、これより登録販売者過去問解説講座を始めていきたいと思います。こちらの講座では、中国ブロックの鳥取、島根、山口、広島、岡山の2020年度問11から問20までの過去問について解説をしていきたいと思います。過去問については下の概要欄からダウンロードできるようにしておりますので、ぜひぜひご利用いただきたいと思います。はい、それでは早速始めていきましょう。問11番です。引き続き第1章に関する内容となりますので、頑張っていきましょう。はい。妊婦または妊娠していると思われる女性及び、母乳を与える女性、授乳婦への医薬品の使用に関する記述のうち、誤っているものはどれかということで、誤っているものを選んでいきましょう。はい、答えは1番が誤っている内容となります。ビタミン A 含有製剤は、妊娠前から妊娠後まで通常の容量を超えて摂取していても、胎児への影響がないとされているとあるんですけど、これ違いますね。はい、ビタミン A というのは、こちら胎児への影響ありますよね。これ、ビタミン A、別名、レチノールとも呼ばれておりました。そして、上限が決められておりましたよね。何かというと、4000国際単位というこの数字、ちゃんと覚えていきましょう。国際単位に関してはですね、これ、説明はちょっと長くなっちゃうので、走らせていただくんですけど、このように、国際単位という、単位が、ついております。IU という単位が一応あります。インターナショナルユニットの IU なんですけど、はい。で、この4000国際単位以上にならないようにですね、用法用量が定められておりますので、なので、この4000国際単位というところをしっかりと覚えていきましょう。そして、1万国際単位を摂取してしまった時にですね、胎児は生まれてきた赤ちゃんに1000点以上が出てきたという、報告があるので、そのような1万国際単位というのはここまでいた時に、出ちゃったんだよ。だから4000国際単位に、抑えられてるんだなっていうところですね。4000とそれから1万という数字間違えないようにしといてあげてください。はい、このあたりはですね、第3章で聞かれてくる内容となりますけど、ちょっと先取りに、入れさせていただきましたので、今のうちにしっかりと押さえておいてくださいね。はい。なので、胎児の影響があるよというところで、これ、ないよというところが誤りとなります。はい。ということで、1番が誤っている内容でした。では、次行きましょう。問い12番です。プラセボ効果に関する記述の正誤について、正しい組み合わせはどれかということで、はい。こちら答えは2番が正解となります。プラセボ効果に関してはですね、全国的にもよく出題される内容です。そして、出題範囲としてはすごく狭いですよね。なので、結構細かく、聞かれてきますので、しっかりと文章、押さえるようにしておいてあげてください。はい。ということで、A なんですけど、A が違いますよね。プラセボ効果によってもたらされている反応は、望ましいもののみであるとあるんですけど、望ましいものだけじゃなくて、望ましくないもの、副作用として現れることがありますから、ここはですね、誤りとなります。はい、そして B と C は正解となりますので、2番が正解となりました。はい、それからですね、次行きましょう。問い13番です。医薬品の品質に関する記述のうち、正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは1番が正解となります。A、B 正解、C なんですけど、医薬品は適切な保管、陳列が、がなされていれば、形状変化、による品質の劣化を生じることはないよ。そんなことありません。劣化生じちゃいますので、C は誤りです。はい、そして D なんですけど、医薬品の直接の容器、または秘宝に表示されている使用期限内であれば、開封後であっても、その医薬品の品質が保持されているよとあるんですけど、これ開封後ではなく、未開封の状態の使用期限というものになりますので、こちら D は誤りとなります。はい、ということで答えは1番が正解となりました。はい、では次行きましょう。問い14番です。一般用医薬品の役割として誤っているものはどれかということで、はい、こちら答えは、誤っているのは1番が誤っている内容となります。はい、こちら重度な疾病の治療というところで、これよく引っ掛けてくる問題です。重度なじゃなくて、これは軽度なになります。重篤な状態で、この市販薬を使っていく、一般用医薬品とかを使っていくのは好ましくないですよね。
例えばもう、私よく表現するんですけど、もう口からバシャーバシャーって血出てて、すいませんとドラッグストアで、なんか口から血が止まらないんですけど、助けてくださいって、いや、そんな重篤な状態で、重度な状態であれば、医療機関受診してくださいっていう話になっちゃいますから、なので、あくまでも重度なんじゃなくて、軽度な、疾病の治療に、関わってきます。はい。あとは、2番目の生活の質の、改善向上とか、あと4番目の健康の維持増進、このあたりも改善向上とか維持増進、これ逆に引っ掛けてくることもありますので、そういった引っ掛け問題に引っ掛からないようにしといてあげてください。はい。ということで、問い14番は誤ってのは1番となりました。では次行きましょう。問い15番です。適切な、医薬品の選択に関する、記述の整合について正しい組み合わせはどれかということで、はい。こちら答えは5番となります。5番が正解となります。A なんですけど、セルフメディケーションの考え方では、医療用医薬品が主体的に用いられるため、一般用医薬品が使用されることはないよ、とあるんですけど、いや、そうではなく、セルフメディケーションというのは、自分自身の健康は自分で見ていきましょうという考えのもとになりますから、なので、医療用医薬品が主体というよりも、一般用医薬品を積極的に使ってあげてくださいね、と。要は一般用医薬品自分で手に取って、よし、これにしていこうと。そして分からなければ、薬剤師登録販売者に、お薬の専門家に聞いていくというような、流れになりますから、市販薬、一般用医薬品を基本的にですね、使用していくことが好ましくなっていきますから、A は誤りです。はい、それから D なんですが、医薬品の販売などに従事する専門家は、症状が重いとき、例えば高熱や激しい腹痛がある場合でも、まず一般用医薬品を使用して、症状の改善を図るよう進めるべきである。いや、ダメです。何かというと、症状が重いとき、ね、症状が重いときに市販薬使っちゃうと、確かにそれで効いてしまって、ただその後何か重篤な副作用、重篤な疾病、病気ですね、それを見逃してしまう可能性もありますので、なので、まず一般用医薬品使用ではなく、しっかりと医療機関を受診してあげることを進めてあげてください。はい、ということで B は誤り、そして C は正解なので5番が正解となりました。はい、では次行きましょう。問い16番です。一般用医薬品の販売時のコミュニケーションに関する記述のうち、正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは4番が正解となります。 A なんですが、一般用医薬品を販売する際の情報提供は専門用語で説明しなければならない。いや、そんなことないです。専門用語で説明していくと分かりづらくなってきますので、もちろん専門家同士であればいいんですけど、いや、あくまでも対象は、一般の人なので、分かりやすい表現にしてあげる必要がありますから、A は誤りです。そして B、C は正解、そして D、購入者側に情報提供を受けようとする意識が乏しい場合であっては、コミュニケーションを取る必要はない。いや、これ違うんですよね。いや、確かに乏しくても、何かね、副作用のリスクをやっぱり回避するためには、しっかりと情報提供とかね、コミュニケーションをしっかりと取っていただいて、少しでもですね、そういったいろんなリスクを避けていただきたいと思いますので、D は誤りです。積極的にコミュニケーションね、取っていただきたいなと思うので、D は誤りですね。はい。ということで、答えは4番の B と C が正解となりました。では次行きましょう。問い17番です。サリドマイド製剤及びサリドマイド訴訟に関する記述のうち、誤っているものはどれでしょうかということで、はい、ここから訴訟問題です。残りのところですね、4つ訴訟問題が出てくるんですけど、これよく全国的にも、訴訟問題の内容って、訴訟の内容って4つあるじゃないですか。で、4つで今回4問だから、1つの訴訟に関して1問出ると思ってください。全国的にも4問、少ないところで3問、多いところで5問ぐらい出てきますから、そういった意味ではここ、点取りです。でも、しっかりと対策取っていないと、ここはいろんな引っ掛け問題があるので、十分に気をつけていただきたいので、そのつもりで皆さんね、頑張っていきましょうね。はい、ということで、問い17の、答えはですね、1番が誤ってる内容となります。サリドマイド訴訟は、貧血用薬として販売されたサリドマイド製剤を妊娠している女性が使用したことによって、出生時に四肢欠損、耳の障害などの前提異常が
発生したことに対する損害賠償、訴訟ですよとあるんですけど、違いますよね。サリドマイド訴訟に関しては、まずはサリドマイド製剤、これもよく引っ掛けていきますので、ちゃんと覚えていきましょう。そして、貧血用薬ではなく、催眠鎮静薬なんですよ。そこなんですね、ここ。なので、ここが違います。ちなみに、サリドマイド製剤というのは、化学的な構造で、光学異性体というね、よく似た構造が2つあって、1つの方は主作用の、鎮静作用ですね。それが一つの方、R 体としております。そして S 体の方は、もう片方の方は、血管新生を妨げる、新しく生まれる血管を妨げるよっていうところなので、血管が作られないってことは、細胞に酸素、栄養が運ばれないので、例えば腕がちゃんと形成されない四肢欠損の赤ちゃんが生まれてきてしまうという副作用が出てきてしまうということになります。はい、あとはこのあたりはですね、例えば R 体、S 体とかをですね、じゃあ、S 体なくして R 体だけ作って入れていけばいいじゃんと思うんですけど、R 体体の中に入っても S 体に変わっちゃうのでということで、そこで分けることができないよというようなところもですね、よく聞かれてきますので、このあたりしっかりと確認しておきましょう。はい。ということで、問い17は1番が誤っている内容となりました。では次行きましょう。問い18番です。以下のうち、亜急性脊髄視神経症スモンの原因となったものはどれでしょうかということで、はい。こちら答えは2番が正解となります。はい、スモン訴訟に関しては、キノホルム製剤となります。なので、ここ、ね、ニコチン製剤とかいろいろありますけど、キノホルム製剤、スモン製剤でもございません。なので、ここ、言葉からですね、推測しづらいです。ただ、このキノホルム製剤なんですが、一応、成長剤として使われていました。胃腸薬ですね、として使われてました。そして、このスモンという頭文字はですね、日本語に直しますと、亜急性脊髄視神経症という、ものになります。で、この亜急性脊髄視神経症っていうのは初期にはどういう症状が出るかというと、まあ、成長剤なので胃腸のところですね、腹部膨満感からとかっていう症状が出てきます。そして、脊髄のところ。お腹のところ、特に、下の方の脊髄のところに異常が生じてきますので、下半身の痺れとか、そして脊髄は、上の方までありますので、首の方までありますので、上半身の痺れ、そして視神経症なので目の神経が障害されてきて、失明に至ってしまうというようなね、重篤な副作用が出てきますから、そんなですね、この亜急性脊髄視神経症のね、スモン訴訟についてもですね、しっかりと確認しておきましょう。はい、では次行きましょう。問い19番です。 HIV 訴訟に関する以下の記述についてカッコ内に入れるべき軸の正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは4番が正解となります。はい、まず HIV についても簡単に書かせていただきました。 HIV は血液凝固因子製剤を血友病患者さんに投与したことによって、その製剤の中にですね、人免疫不全ウイルスが、混入さ、入ってしまったことによって、こちら、エイズになってしまったというところが大きな問題となっております。はい、なので、今回ここ、血液凝固因子製剤、大丈夫でしょうか。そして、血友病というのは、先天的に血液凝固因子が、欠損しているとか、ほとんどないとか、そういう状態になりますので、血を固める物質が体にあまりない。なので、出血がなかなか止まらない。青あざがどんどん広がってしまうとか、そういう症状になってしまいますから、だからそういった方に対して血液を固めるものを投与してあげればいいんじゃないか。でもその血液を固める物質はですね、血液から、作っていきますので、その元々の血液に、この人免疫不全ウイルスが入っちゃったら、ね、その人免疫不全ウイルスに感染してしまうというところで起きた問題となりました。はい、ということで、そういったところの基礎知識を押さえていただき、さらに B と C のところの記述についてもですね、ここも聞かれてきます。最近ですね、このあたりも難しい傾向になりますので、このあたりもしっかりと覚えておいていただきたいなと思います。はい、ということで、問19は4番が正解となりました。では次行きましょう。問20番です。クロイツフェルト薬病 CJD 及び CJD 訴訟に関する記述の整合について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは1番が正解となります。
A は正解、そして B なんですけど、CJD はウイルスではないです。ウイルスではなく、CJD は、こちら、タンパク質の一種であるプリオンというものが、人乾燥硬膜に付着してしまって、その人乾燥硬膜を脳外科手術で使ってしまったことによって感染してしまったというのが大きな問題となっております。はい、なので、ここウイルスではなくタンパク質の一種であるプリオンがですね、脳の組織に感染したことによって起きた問題となりました。そして、C の記述なんですけど、CJD は認知症に類似した症状が現れ、死に至る重篤な神経難病なので、死んじゃうこともあるんだなというところもちゃんと確認しておきましょう。はい、そして D なんですが、CJD 訴訟を契機として独立行政法人医薬品医療機器総合機構により医薬品副作用被害救済制度が創設されましたよとあるんですけど、はい、このあたりはですね、CJD ではなくサリドマイドやスモンを契機として、創設されておりますので、D は誤りとなります。はい、ということで答えは1番となりました。はい、なのでこのあたりですね、特に第1章のところ、問1から問20までのところ、そんなに大きく難しいところはございません。なので皆さんここはですねしっかりと20点満点、取れるようにしていただきたいと思いますので、間違えたところは必ずですね復習して頑張っていただきたいと思います。はい、ということでここまで動画いいなと思っていただいた方はですね、LINE などに登録していただきますと、質問なども OK しておりますので、下の概要欄にありますのでね、ぜひぜひご利用いただきたいなと思います。はい、ということで本日も動画を見ていただきまして誠にありがとうございました。Ooh.